5猿丸太夫。奥山にもみじ踏み分け泣く鹿の声聞くときぞ秋は悲しき。意味、この人里離れた奥深い山の中でもみじ踏み分けて泣いている鹿の声を聞いていると、とりわけ秋の悲しさが身に染みて感じられるよ。猿丸太夫は奈良時代の人とも平安時代の初期の人とも言われていますが、実在の人かどうかはっきりわかっていません。猿の印象から赤い顔をした肖像画が伝わっています。また柿の本の人マロや山辺の赤人らと共に36歌仙に選ばれています。5猿丸太夫。奥山にもみじ踏み分け泣く鹿の声聞くときぞ秋は悲しき。